はい、どうもどうもこんにちは。Yes。はい、ダイワ25年新製品発売まで約あと1ヶ月ちょっととなり、身も心も踊りっぱなしの So What です。はい、今回もね、25年新製品についてちょっと取り上げていこうかと思うんですけれども、今回はアルパス BFTW。皆さんどうですか？このリールが発表になった時、なんだアルファスかから始まり、いやそんなことはないか、まあでも内容を見た時に、えなんか微妙じゃない、 SS エアーと値段も変わらないしって思いませんでした。でもこれがもしスティーズ BFTW だったらどうですって考えたら、僕は一つの予想を立ててみました。それでは早速ですけれど行ってみましょう。 Let's goSo fucking what? はい、ということでですね、今回、まあ、25アルファス BFTW 発表されたわけですけれども、なんかね、ネットとか見ててもすげえ微妙な反応多かったですよね。で、僕も実際結構微妙な反応でした。いや、買わねえな、いらねえなって正直思いました。でも、これがもし、スティーズ BFTW の廉価版だったとしたら、見方変わりませんって僕は思うんです。だから、きっと、スティーズの BFTW ないし、25年の隠し玉は僕はまだあると思う。まあ、それを加味した上で、まずはアルファス BFTW の内容について見ていってみましょう。早速ですが、ちょっと切り替えていきますよ。はい、というわけでまた、メーカーのホームページを少しね見ながら行ってみましょう。まずこのリールの大きな目玉として、インダクトローター部の比較とありますが、まあインダクトローターが小さくなって軽くなりましたっていうのがね大きな目玉なんですよ。でそれによってスプール径は 30% になったけれども、 28% のアルファスエアーのスプールと重量が据え置きでスプール系だけ大きくすることに成功したと。これは結構でかいと思う。なぜなら軽量なスプールによって初速が速くなるから、当然軽いもののキャスト精度も維持できてる。でかつ 30% になってるから距離は伸びると。でかつ糸巻きの癖も28に比べるとだいぶ、小さくなると。かなりね、そういう意味ではこのスプールに関しては期待は大きいんです。まあでもそれでも SS エアーとの価格差ほんの数百円でもね、ちょっとここにも落とし穴があって、実は実売価格で言うとアルファス BFTW に関しては3万9000円台で、 SS エアーに関しては4万6000円台、まあ、これね実売価格、いわゆるその割引率が違うから、やっぱりアルファスの方が安いには安いんですよ。あ、でもそれでも3万9000円ですからね。かなり、まあ、アルファスにしちゃ高いですよね。と思うんですけれども。で、さらに、この SS マグフォース、まあ、インダクトローターをいじったことによって、パーミングカップも薄くすることができた。まあこれ数字にしちゃうとね、わずか 6% の薄型かっていうところで、まあ、まあまあまあっていう感じなんだけれども、まあ 6% 薄くなってコンパクトにはなった。ただどういうわけだか 20α より自重に関しては 5g 重くなってる今回の αBFTW なんでやねんっていう話なんだけど、まあそこはちょっと俺もわからない、なんで重くなったのかはわからない。でもう一個の目玉としては、このねアルティメットキャスティングデザインっていう思想が今回設計思想に盛り込まれてるっていうところなんですけども、これねスティーズにも採用されてる設計思想で、まあざっと言うとマグフォースと可変インダクトローター、そして TWS、G1 ジュラルミン製スプールゼロアジャストというものを盛り込んだものを、アルティメットキャスティングデザインっていうみたいなんですけれども、まあそれも採用されている上位機種に引けを取らない設計思想になってるっていうところが、まあ大きなところ、まあこれを加味して、まあ結構ね有名なそのなんですかね、新製品紹介してるような YouTuber さんのチャンネルでは化け物リールっていう風に称されてたんですけど、いや俺はそうは思わねえんだよ、所詮アルファスだもん。いやアルファスすごいいいんだよ、廉価版のラインの理由としては僕も使ってるしいいんだけど、やっぱインパクトに欠けるんすよっていう意味で所詮アルファスなの。じゃあこれは何なのかって言ったら、僕はこっから
この BF コンセプトっていうところを引き継いで、絶対にスティーズが来ると思う。数ヶ月前に僕スティーズ CT の後継がおそらく今年は来年か。25年はね、スティーズ CT の後継が出るんじゃないかっていう話をしたんですけれども、コンセプトだけ見てみてください。30杯のスプールに、アルティメットキャスティングデザイン。ね。で、SS マグフォース。この SS マグフォースって僕以前、エアー三兄弟の比較インプレとかやったんですけど、一番マイルドなんですよ。一番バックラッシュがしづらいマイルドなブレーキになってた。ともすると CT コンセプトとダダかぶりじゃんってなりません？ CT も30ファイで、ストレスフリーバーサタイル、 BF も30ファイでマイルドなブレーキセッティング、これ CT と被ってきてません？ほら、絶対にこれやっぱりね、 CT の生まれ変わりだと思うんですよ。僕絶対に25年スティーズ BFTW 来ると思います。保証はどこにもないけど来る気がします。来なかったらすみません。いやでも絶対に隠し玉ある、それだけは間違いないと。うん、まだこれで終わるような大和さんじゃない。うん、まあそれが実際にスティーズ BFTW なのか、あるいは SV ブーストを積んだスティーズ CTTW が出てくるのか、まあそれはわからないですけど、でも可能性としては十分に両方ともあると思う。まあただね、 BF コンセプトって新しいコンセプトで来てるから、やっぱこういうコンセプトってね、どうしたって何年かに一度刷新されていくものだから、もう CT コンセプトってちょっと古いかなっていう気がするんですよ。まあ実際ここでスティーズ CT が出てきても、今年こんな BF アルファスに BF なんていう機種が出てきたことによって、なんか CT って、うん、古いかなっていう雰囲気も与えちゃうじゃないですか。だから僕はね、今年多分ねスティーズ BFTW 来ると思いますよ。はい、ということで今回はアルファス BFTW という新作を踏み台にして、スティーズ BFTW が出るかもしれないというところが話の本題でした。まあ、出るか出ないか、信じるか信じないかはあなた次第。はい、ということで、このチャンネルではダイワの新製品や、ダイワのバス製品のインプレッション、または関東の兆候の様子なんかをお伝えしているチャンネルになります。もしよかったら、チャンネル登録およびグッドボタンの方で応援していただけるととっても喜んじゃいます。はい、というわけでまた次回、何か製品の紹介、あるいはどこかの釣り場でお会いしましょう。それでは今回もありがとうございました。またねー。